前の車あんまりこうも痛くないけど、バカにせねえな、ずっと赤いからブレーキランプついてるのついてないんだから。ちょっと焦る。ターミネーターみたいなテールランプしやがって。そういえば東京都、はい、今日の感染数が6000人になってた。増えた？増えてるでしょうね。一時期1000ぐらいまで下がってたのに。不特定多数がいっぱい出入りするんだもん。うん、一時期なアホども東京都封鎖しろとか言ってるやつらいて笑ったな。相当アホだよね。東京都封鎖しても多分都民そこまで困んないけど、物流多分滞ることないし、残念なことに。うん、でなんか生活圏内に何の変化もないよね、ほぼほぼ。地方からこっちに出勤してに来てる人たちが辛い思いするだけだよね。うん、ぐらい。米津玄師。これは嘘でしょ。俺このちょっと待って、俺このソフト俺500円で買ったぞ。1万は嘘だよ。プレイステーションでも何でもさ、えってソフトの値段のやつあるよ。なるほどね。いや、これは多分売れないよっていうやつ。でもラッキーで売れるのもあるよね、たまに。あるね。あれ、なんだろう、魅力的なもの映ってるからかね。なんかあったんじゃない、鬼レアとかついてるからかな。なんかあとはやっぱ、その人の評価とか。俺一回全部調べるけど、例えば。マリオってやつ、うん、あと同じ条件のがあったら、まあ、値段も一緒で同じ条件だったら、まあ、あとは売ってる人の評価とか文章で決めるときある。やっぱ丁寧な文章の人だったら大丈夫かなって、トラブルなさそうとか思うじゃん、うん、なんか変にフランクに書いてる人だとあんま買う気うせない。あ、それはなんかちょっと危険だな、ガキが売ってそうだしなって思って、うん、ってなるとそういうところだと安かったとしても私買わない。もうイニシャル D はやめた方がいいな。2000円出てても多分3000円下がってきてる。うん、じゃあやめな。うん、今後はね。うん、いらないってか売るやつ。結構なもう壊したから大丈夫。ダッシュ2は持ってる。何これ。もう時し。これ結構レアついてるぞ。最近分かったんだけど、はい、セガサターンとプレイステーションの違い何でしょうっていうジャンルをね考えてたんだけど、うん、セガサターン結構尖ってるソフト多いね。なるほどね。そうで、プレイステーションは結構ねファンタジーファなんかあったかいゲームの、うん、失敗してるのもあるけど。あ、これやっぱそうだね、もうこのままいっちゃうね。まだ早いかも。え？早い。まあいいよ。すみません。どっか右回るらしい。うい。4.5 キロ深沢東。違ったっけな。8キロもあったっけな。あと 4.4 キロだよ。調べてみた。あ、見てみる。あ、そうだね。このくにゃくにゃゾーンなんで、そうだ。あ、そうだ、ね。あ、来た。長尾だね。出た、丸山ちゃん。うん、じゃあまた小田原のあそこで食うのかな。また来たよって感じ。いや、あの時ドライブスルーだからバレないやつ。いや、そもそも多分あの時間帯の人はもういないと思う。うん、あ、いや待てよ、でも来たの午後だからな、いるな、シフト的に多分。あ、いやでもあれ早番の人だったらワンちゃんもういないな。
クドナルドはなんで反対側にあるんだよ。3万とかいうこと、まあね、興味ない。何これ、ツインコってさ、知らねえ気になった。ツインコってす初めて聞いたんだけど、ゲーセンらしいけど読めねえ。どこ？ここの海。ああ、まあ、バッティングセンターでしょこれ。ああ、なんかあれか、パンチングマシンとかありそうなのかな、昔の、うん、ほんと昔のゲームでやるのかな。あそこに餃子直売っていうのは、こんなとこ行かねえんだな。最近行き過ぎてるせいか群馬を遠く感じなくなってきたんだけど、やべえな。あ、それはやっぱりそう思ってる、うん、だよね、やばいよね、うん、茨城を超えてしまったね、うちらの謎の感覚。まあね、茨城はちょっとね、行くまでの道がな、嫌なんだよな、怖くて。うん、都心通る道は本当嫌い。前でも行き行ってたもんな、下道で、うん、葛飾のとこ超す、今度だけ頑張ってたね、うん、しかもゴミゴミしてるから嫌なんだよな、下道マジで。銀座とかね、ほんと通りたくないよね、あの辺ね。あのね、銀座が一番やだ俺ね。やだね、あそこね、うん、こんなとこよく住もうと思うなって俺ね、毎回思うと思う。ひでえもん、ほんとや、あそこはほんとやだ。うん、ザギン、ザギンじゃねえよと思って何がザギンだよって。銀座っていうか、あそこだよね、やっぱ渋谷だ、渋谷、うん、渋谷が一番しんどい。さあ、あの辺が嫌なの、だから嫌なの、行くの。あと環状7号線とか、多分あそこ歩く場所だよ、環7とか。あの辺も嫌だ。ちょっと左の車に近づいてる。バンク、そんなあるんだ。
だからあそこがやってたじゃん、奥多摩とかあの辺が。奥多摩でもいいんだけどね、住むの。嫌いじゃないよ、奥多摩。冬大変そうだけど。仕事があれば。難しいよ。はい。なかなかさ、テレワークって言うけど、多分あれ、優秀じゃなくてダメだし、ね、基本的に。環境もここに良くないとダメ。ネット環境あるとしても、なんだかんだでそういったスキルがないと意味ないし。本当に歌ってる場合じゃなかった。